はい、じゃあよろしくお願いします。今回は中学校1年生の数学代表値と散らばりについてお送りします。で、前回からね、新しい勉強が始まって、度数分布についてね、やってもらったんだけど、その2本目になります。で、内容としてはここも簡単です。すごくやりやすいよ。ただし、言葉と意味がね、ちゃんと頭の中で分かってないとね、そこがテストで取れなくなってしまうので、そこだけ注意してやっていきましょう。問題は1番から13番までありますので、できそうな子はね、動画を止めてやってみてください。で、俺の方は早速ね、説明始めていきますので、ちょっとね、自信のない子は一度聞いてもらえたらと思います。じゃあ早速始めていきましょうか。じゃあね、よろしくお願いします。で、今回は英単語の10問テストをやってみました。で、男子に関してはここに得点が載ってます、一人一人で。女子に関しては度数分布表になってます。ちょっと抜けてるけどね、いいかな。ではまず度数分布表の抜けてるとこからいきますね。新しい言葉です。階級値ね、これも覚えてください。階級値です。これは出し方楽なんだけどね、ここさあるじゃん、2と4って、この2と4っていう数字のちょうど間の数字を出します。で、言ってしまうとこれ3なんだけど、2と4の間は3なの。だから4と6の間は5なのって言って、ああなるほどって分かる子もいますパッとね。でもこれ、分かんない分かんないってなっても全然自信なくならなくていいからね。これ出し方があって、もし階級値がパッて出せなかったら、この2個の数字を足して2で割ってください。いくよ。2足す4は6 6割る2は3 4足す6を足します10だね。割る2で5っていう感じでやれば階級値出せるからさ、いい。だからこれもそれでいこうか。6足す8は14 14割る2だから7、足して2で割るから9って、これが階級値です。で、楽でしょ。で、問題によっては階級値が 2.5 とか 7.5 みたいな小数になることもあるので、あれ、自信がちょっとないときは必ず足して2で割る方法でやってください。いい、サボっちゃダメだよ、階級値。いいかな。ではまず男子についてからいきますね。で、ここも新しい言葉だらけです。平均値、最頻値、中央値、得点の範囲です。一個一個いくよ。まず平均値から。これも言葉覚えてね。でも平均値っていうのは、小学校でやった平均と同じです。ね。で、平均の出し方って覚えてる？こいつらの平均の出し方。平均の出し方は、全部足します。書いてあるときはね。で、全部足すと、ごめんね、書かないけど式は。足すと91になります。ちょっと書いておこうか。全部足すの。全部足したよって書いてね。これ91です。で、割る、これ全員で何人いるって数えると 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14 人いるから、その全部足した数字を人数14で割ります。そうするとこれが 6.5 で、単位点だね。これが今平均値ね、小学校でやった平均と同じです。いいかな、こうなります。では次、最頻値です。で、最頻値についてはこれも言葉覚えてね。で、最頻ってどういう意味かっていうと、一番出てくる数字って意味です、最頻って。だからこの中で一番出てきてる数字どれって考えます。でね、適当にやんないでね。で、これ数えていくと8が一番多いんです。8が1、2、3個あるの。これ3個あるの出てこないので、あと。だから一番多い数字、8。これが答えです。いいね。ちょっと書いてくね。一番出てくる数字って。出てくるでいいか。ね、こうやってやります。そして次、中央値です。で、これがちょっとめんどくさい、中央値は。で、これどうやるかっていうと、書いてあるじゃん、14人分の得点、これ小さい方から並べ直します全部。なんかちょっとめんどくさいだろ。どういう意味かっていうと、
一番この中でちっちゃいのって2点の子だよね。だからいくよ、2って書いたら消した方がいい。次3点がいるから33でしょ。3点もういないよね。じゃあ次4点がいるから4って消えていないね。で5点が2人いるのか。で5点が2人いるから55だよね。55で次6点が2人だからちょっと付き合ってね、待ってね。6点が2人やろ、2人で7点が1人か、7点が1人、8点が3人。あ、これ入ん、ちょっと待ってね、これどこまで入る、ちょっと下に下げようか。8点が3人だね。1,2,3 で9点、10点、10点か、9点、10点、10点、ごめん入ったかな、あ、入ってる全然ね。で、こうやって並べます。いい？で、全員並べ終わったら何やるかっていうと、中央値って名前の通りに中央にある値なんだよ。つまり左からと右から数えていってど真ん中にいる数字を探します。で、やり方ね、いくよ、1,2,3,4,5、ちょっとごめんね、分かりにくい、6,7、ここで7に揃ったでしょ。ってことはこれとこれが7番目なんで、ここにいる間の数がちょうど中央値になります今。で、ここの数字何って話なんだよ。そうすると6と7のちょうど間にいる数字だから、中央値は、あ、ごめんなさい、ごめんね、 6.5 ってなります。これが中央値の出し方、数え方、こそ数かんだよ、数えるだけなんだけどね。こうやって数えていって間にいる数字が中央値です。いいかな。で次、得点の範囲、これはすごく簡単で、一番でかいね、一番大きい数字から一番小さい数字を引きます。つまり一番でかいの10点でしょ、10点から一番ちっちゃい2点を引いた8、これで終わりね。あのもうね、範囲とか最頻値はいいんだよ、平均も知ってるし。問題は中央値だね、ここちょっと気をつけな。いいかな。では男子がこれで終わったので、女子についていきます。で、女子はこういう一人一人が分かりません、度数分布表しかない。で、度数分布表しかないときは平均値と最頻値しか求められません。中央値とね、得点の範囲は出てこないから、中学はね。では平均値からいきます。で、平均ってさ、一人ずつの足さないと出ないじゃん、普通は。でも出し方があります、これ覚えてね。で、どうやるかっていうと、階級値と度数をここを掛け算します。こうやって、そうするとここ3だね、53157642久保45でしょ。いいかい、もう一回言うよ、階級値と度数掛け算してね。で、出てきた数字を全部足します。こっちは式書こうか。で、45で、これを人数、今15人だからね、15で割り算します。いいかな。で、やるとですね、これ7点になります。よいしょ、いいかな。度数分布表で求めるときは、階級値と度数をかけたものを足せば平均値が出せるので覚えてください。そして最頻値ね、これも細かくないね、分かってないのに一番出てくる数字分かんなくねって話なんですけど、これはですね、最頻値、つまり一番多く出てくるね、この度数の中で一番人数がいるのってここなんだよ、6人で一番多い、一番多い階級の階級値をそのまま書けば大丈夫です。7、終わりっていうね。もう一回言うよ、一番人数が多いところの階級値を書けばそれが最頻値になります。いいね、こうやって求めてください。そして最後ちょっとおまけでね、最頻値、中央値、さっきの範囲だね、はちょっとね、カタカナでの言い方があるので覚えましょうね。いきます、最頻値のことをカタカナでモードと言います。で、中央値がメジアン、そして範囲がレンジ、
レンジ？レンジかな？まあ、イントネーションわかんないけど。って言います。いいね。カタカナも覚えてください。いいかな？では、今回はね、中学校1年生の数学、代表値と散らばりについてお送りしました。今回もね、見ていただいて本当にありがとうございました。で、もう少しで終わります。中1の数学ね、もうちょっとで終わりますんで、もしよかったら次回のも見てみてください。それじゃあ、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。